感じる奴の存在がよくわからないんだけど、3箇所か4箇所になっているような感覚が。とにかく西なのよ。神父が今オーランド近くにいることは間違いない。なんかおかしい。あ？エルメス、僕の目がちょっと。エンポリオ、大丈夫？まぶたが上がってるぞ。今まではよ、車の運転さえできなかったんだ、この俺はな。でもだんだん集中できるようになってきたぜ。ヘリを襲えるくらいまでな。まぶたが痙攣してきた。ロッツが空中で止まっているぞ。てめえはここにぶっ殺されに姿を現したわけだな。私の目が、これは腐ってる。血量が、おしっこが血だらけだよ。足の感覚も。何をしやがったてめえ。空城ジョリーン、次にやるのはお前らが始末するのは三人同時だ。おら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 。体の中だ。体の中に何かしなければ、勝手にあんな風には。体の中。あ、これはようやく分かりかけてきたぞ。もし指の体温を奪えば、関節は勝手に曲がり、そのうち腐り始める。まぶたの体温を奪えば目は閉じるし、腎臓の体温を奪えばダメージで血尿が。ロッツは他の動物の体温を自分の生体エネルギーにして活動している生物なんだ。構造、お前物知り博士か。一点を正確に狙うためだ。人間はただの一点の体温を奪えば死に至る。全ての生命を司っている位置、脳幹の体温だ。首の後ろ第一頸椎骨より奪う。狙いはそこだ。お姉ちゃん、水の中だ。水の中へ潜って。違う、エンポリオ、ライターよ。幽霊のライターよ、出して。こんな奴より俺の方が精神力は上だ。
星の技。自分たちの決闘のことを考えろ。そうだ、俺はもう。九条ジョリン、俺はお前の上を行く。何してるんだ！奴がお前の後ろに回り込んでいるぞ！捕らえられないか、俺の姿が。囲まれた火の体験で狙える場所を一点だけ見つけた。それは呼吸するために開けているお前の口の中だ。口の中には視床という目の神経に関係する部分が、視床にダメージを与えた。お前にはもう俺の姿を捉えることはできない。勝利者は俺だ。もうパニックの症状が出たりはしない。俺は今までの人生を取り戻す。ならば見なくていい。お前たちが何者か聞こう。神父が今何をしているのか聞こう。これほどまでの決意とは、これがかつてメソメソしていたジョリーンか。相打ちならそれでいい。お前が俺を倒すのが早いか、ロッツがお前の体温を奪うのが早いか。このままぶちのめす。太陽を奪うためにせっかく首の後ろの火を消したのに、俺の手が、手が麻痺しているから、この指が太陽を吸い取る邪魔を。くそ、こんなやつと。